ましたこれね、これね、食ったらこれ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 待ってね、食ったら走るんですよ、こうぐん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 全然走っていかないですね、こいつこの子の走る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 のをこう加え込まして加え込ましてからの、からのこっからフッキングサイチフィッシュまだまだ行きます。巻かれるか巻かれるか離したか、こうこうこう、おお走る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 よ、こっから加えて、あー離しちゃったー、残念ちょっとショックですあ、まだ来るし、カッパのにしたら食い込み良くなるとかないかな。食った食った食った、いけいけ出ましたよ出ましたよ、持ってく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 、あら合わせますか。かわいいわ。かわいいけど。噛むのは長いけどね。あ、当たった。お、これはちっちゃいんかな。持ってくな。足元だもん。おお、走る、行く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 。おお、チングしたのか。元気ですね。走った。魚がこのロングアーム、このヤーマンスティック食ってから走り出すんで、そのフッキングまでのこのドキドキ感がこうたまらんすよね。あ、食ったって言ってクラッチ切って糸を送ってサミングしながら。グイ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 引っ張り合いっこして、魚とのこの駆け引きがね、もう食ったかな食ったかなっていう、もういいでしょうって言ってフッキングみたいな、乗ったーっていうね、サイズもそこそこいいんで、食ってくるサイズも
夏にはもってこい、欠かせないワームですよね。なんで夏にこういうワームを使うかっていうと、やっぱ回遊性の高い魚が多い場所で使うとね、やっぱ魚から見つけやすいっていうのもありますし、で、食って細身なんで、シルエットは長いんですけど、ワームは細身なんで、まあ、変な話、でかいやつ一吸いで吸い込んでくる魚もいるんで、まあ、これ12インチあるんですけど、もう結構飲んじゃったりしてるやつとかも、即合わせしても飲んだりとかしてる魚もいるんで、まあ、秋まででも全然使えるんですけどね、1年中使えるんですけど、やっぱその時々の状況のワーム使ったりしますけど、夏はこの12インチ外せませんですね。送って口の中に吸い込ませて合わせるんですけど、巻き合わせするんですけど、もう送って合わせるのに、あの即合わせするともうこう加え込んじゃった時にすぐで、この状態になって合わせて針に魚にかからなかったりすることがあるんで、まあ、あの食ったらこう明治的にはこういうとこから食ってもぐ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 して、まあ、このまま持ってきます。で、その間に口の中でこのロートで軽くトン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 揺すってあげて、その間にバスはもう口の中に入ってるんで、こう飲もう飲もうとして送って巻き合わせしてあると、いい感じに針が出てちゃんとかかったりするんで、まあ、即合わせしないように、まあ、ちょっと送ってあげて竿で揺すってあげる方がフッキング良くなるんで、まあ、ちょっとあの食ったらドキドキしながら送ってあげてください。あの魚との駆け引き楽しんでください。これでエアマンスティックの狙うような場所エリアは、まあ、チャンネルラインとか、まあ、水通しのいいエリアのウィードがあんまり高すぎるとね、食わせた時に巻かれるんで、あんま高すぎないような場所で使いますね。でコリグは今 3.5g、 水深 4.5m、 魚体表示で 4.5m の場所で 3.5g のね。でロッドはダブルダッチのメリー 75H、ちょっとしなりが入るんでね、ネコリグに使いやすいんですよね。で、ラインは16ポンド。着底して、ステイをしたら、次は、ラインをちょっと張り
つつ、リードを引っかかってたら、ほぐしながら、リード外れたら、そのまま、少しリフトさせてあげる。で、その後は、もう、そのままポールさせて、倒れさせて、また、ステージからの繰り返しで。で、当たりは、基本的には着底してそのステイの時にコンって当たってそのままピューって持ってくんで走ってくんで、長いワーム使ってたりするとよくこういう当たりが多いんで、でまあ食ったら、まあ、すぐ合わせるんじゃなくクラッチ切ってちょっと走らせて、尻尾だけとか加えてる場合があるんで、フッキングとかうまくいかないんですけど、すぐ合わせちゃうと送って指でリールサミングしながらこうポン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 引っ張り合いする感じにヒット出しながら、その中でリール吸ってあげるイメージです。で少しそれを繰り返してから巻き合わせですね。ラインスラックいっぱい取って重みが乗ってから竿を起こして、あー、くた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 、あれ離したかも、おーくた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 、おー持ってく持ってく持ってく、気にしたるか、なんだこれ飛ぶじゃん魚、フッキングしたら。来たかな？かな？あれ？テキサスで、あけててててて、あけててて、テキサスで連発です。どんな多分。どんなやっぱり。おお、これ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 、さあ、いけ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 。テキサス連発です。ワームの方が長いかなテキサスも一緒なんですよ、やるエリアとしたら。ネコリグかテキサスか、まあ魚の状、その食ってくる状況で使い分けますけど、やるエリアはほぼ一緒ですね。テキサスボム食ったら送ってクラッチ切ってサミングしながら口の中でワームを踊らせてあげて、加え込んだ頃にフッキングっていう巻き合わせです。テキサスも普通のテキサスと一緒にリード引っかかったらラインスラックでほぐしてステイで、ちょっと長めにステイして、また同じようにウィードラインスラックでほぐしてステイの繰り返し。でコリグだけはこのリフトをさせます。ウィード外れたらリフトで、すごいテールがこのヤーマンスティックバイブレーションがすごいんで、ブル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 っていう
でそこを魚に見せてあげてポールと着底でステイで食わせる。ヤーマンスティック、これ新しいジクラックから発売されるロングワーム、12インチなんですけど、ストレートワーム。これの特徴としましては、この頭から後ろにちょっとこっちの尻尾の方が細くなってるんですけど、これ細くすることによって、あの骨コリグの時は特にこう曲がってロッドで引っ張ってあげるとこう曲がるんですけど、その時にこっからお尻の方がすごいプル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 こうバイブレーションを起こしてくれて、で僕はこのネコリグをまあウィード外してステイでもいいんですけど、最後に一発リフトさせるんですよ。こうピロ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 ってさせる時に、でこのリフトの時にここの後ろの細い部分がなびいて魚を呼んでくれるんですよね。ウィードほぐしてステイでもいいんですけど、最後に一発リフトすることによってでかいやつに見つけてもらう、そういう使い方をしてますね。おお、来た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 。さあ、ここからの駆け引き行きますよ。こっから、ヤーマンフィッシュ、綺麗だな。こういう魚が夏のね、ヤーマンスティック来ちゃうんですよね。海遊フィッシュ、これで来ちゃうんですよ。ヤーマンスティックでこの腹来ちゃいますよ。ヤーマンスティック最高です。